ドラゴ主人との塔で楽しんでくださいね、アリシア。行ってきます、メリア様。パト様、ここが以前言っていた惑星アリシアです。へえ、もう完成したんだな。結構いきなりだったのに。いえ、パト様が求めることは迅速に、それが私のモットーなので。アリシア、すっげえ嬉しそう。やっぱり頼むは二人だけでこうやって出かけるのは大事だな。でもきっかけはメリアだったよな。ねえご主人、もしかしてですけど専属新契約の内容忘れてません？まさか、しっかり覚えてるし、しっかりフル活用してるってばよ。嘘だー、わかりやすいやつだけとりあえず使ってるだけだー。ご主人、私たち専属神はそれぞれの役割があるのですよ。特にアリシアはご主人の身を守る上で直接的に一番必要なんですよ。なのにいつまでも何もしないなんて。超感覚、だろ。でもそれは俺の感覚をアリシアにリンクさせるから、アリシアの日常生活に支障をきたすから普段はオフにしてもらっているんだけど。何もせずにただ起動していたらそうなりますよ。何のためにアリシアの役割を主の器にしたと。わかった、教えてもらえるか。それで俺が注文した通りにできたの？はい、すでにこの星に数百万体ほど放してあります。あ、いましたよ。お、あれはまさしくスライム。アリシアの能力から生まれたスライムだからアリシアスライムだな。そうですね、ほらご挨拶してねー。しっぽ、すごく可愛いじゃん。自我があるの？ほんの一部ですけどありますよ。一応の話で生き抜く程度って感じですかね。この子も私と同じでパト様が大好きなので、こうやって愛情表現してくれるのですよ。可愛らしいですよね。本当、可愛すぎるよアリシア。俺はメリアとアリシア本人からアリシアの能力を聞かされるまでアリシアの価値を正確に理解できてなかった。元神聖エルフ族宮廷騎士団長アリシア、ホーリーナイト。その戦力は一人で国家レベルの軍隊を容易に担えるほど、能力、実力ともにアリシアが望めば神王の上位までなら容易に入れる実力者。アリシアの持つ能力は4つ、無限支配、万物支配、物理支配、虚偽支配、主に無限支配を使用する。特性は、知識の宝物庫、無尽蔵の器、自動超回復、能力の宝物庫、強制転換、主の器、である。アリシアの役割は、超感覚、つまり、ご主人の状態をそのままアリシアに移すことが可能なのです。へえ、でも怪我したらアリシアが傷つくってことでしょ。なんか気が引けるな。私は大丈夫ですよ。身代わりでダメージを受けますけど、私の特性、自動超回復、ですぐに治ってしまいますから。パト様にもわかりやすく説明するなら、ゲームで私の HP が1万あって、特性で1秒間に8000回復しているみたいなものです。え、何それ、俺も欲しい？それに加えて、無尽蔵の器、で消費しませんし、自動超回復、で怪我をしませんし、無限支配、で常に衰えません。つまり私の存在に、有限、が存在しないのです。つまり、小学生の頃に大体ある、俺戦闘力無限のわらわらをガチで再現しちゃった子なのね。ご主人そういうの好きでしたからね。部屋で一人でそれはもう。おい電池、そうやって俺の黒歴史をさりげなく暴露するのはやめろい。ご主人もアリシアとは専属神内でも一番接点が少ないですし、この際お二人で当分の間一緒にいてみてはどうですか。私はご主人が専属神の皆さんとたくさん関係を持ってくれると嬉しいですね。そしてアリシアの分からだにそのままダメージが入るのは来たメールからと俺がスライム形態を所望したんだけど、まさかたった2日で星とスライム作成両方完了させてしまうとは。ここでの生活はどう？はぁ、じゃねえよ、中京家よ、スライムだからって手抜きしてんじゃねえぞ。え、喋ってんだけど。最低限の知識と会話能力がないと星の資源を食べ荒らしてしまう恐れがあるので、こうやって知性は持たせてるのですよ。パパちゃん、私と結婚して。この知性、なんか偏りあるよね。やっぱり最低限パト様には忠誠を持って欲しかったので、生存本能と同レベルの知恵として。お前はまずパト様に尽くせよ。ソフィア様は二の次だろうが。あらやだ、アリシアに対してはなんとまあ滑舌のいいこと。専属神内で主様に尽くしランキング最下位を恥じろよ。あ、恥ずかしい。この前、専属神内で一番金薄いランキングの1位だったろ。ソフィア様気にしてる場合じゃねえだろ。仕事してる場合か。なんて毒舌、周りが絶対にアリシアに言わないであろうことをズバズバと。わかってますよ。月下ちゃんの件でもミスしてますし、影も薄いし、基本誰かの代理だし。メルバは女の武器だけど、私スライムだから効かねえぞ。泣くならメルリア様みたいに尽くしてみろよ。もしかしてアリシアの分身って結構アリシア本体に不満持ってるのかな？そろそろ性能を確かめたいんだけど。は
ハハちゃんもやませて、パパ様怒らせてから全然こびてもないし、バカなの、他人の面倒見る暇あるなら自分のことを考えたら。スタップ、ストップ、アリシアスライムも不満があるかもだけど言い過ぎだから、もうアリシア号泣してるじゃん。災難だったね、アリシア。気にしないでください、全部自己責任なので。そう言い過ぎるなよって言いたいけど、この件に関しては俺が優しさを見せたらダメなんだよな。それにしても気まず？とりあえず、性能を見てみましょうか。守ってあげたい。いや、この子すごく光ってるね、レアモノ。いえ、今はこの子に私の特性、主の器、を移している状態です。なので、パト様が私との契約を運にすれば、パト様が受けた代償すべてこの子に移ります。ちなみにスライムに通格はないんだよね。はい、それに私の分身なので特性もそのまま継がせてます。見た目がスライムの私という認識で大丈夫です。え、ってことは戦えるの？はい、地球よりも大きくなれますし、何でも吸収しちゃいますよ。ただの危険生命体で草。逆に小さくなって体内を食い荒らすことも可能です。切っても切っても増えるだけですし、溶かしても気体となって漂うだけなので。本来の用途以上に戦闘強すぎじゃね。身代わり性能だけでよかったんだぞ。星破壊兵器作れとは言ってないぞ。でも考えてください。今後このスライムはパト様を守る重要な役割を担うのですよ。自己防衛もできないとパト様のお命を預かるなんて。それに考えたのです。もしパト様がスライムを飲み込んでおけば怪我をしてもお腹の中にいる子が身近で見守ってくれるのです。安全じゃないですか。そうだけど。そうなんだけど。それにこれ、非常食になります。スライムなので水分補給も可能です。一体お腹の中にいるだけで飲食や栄養失調の心配がなくなります。強感覚なので、パト様の体調管理も良い。つまり不足している部分はこの子が補ってくれる。無限なのでこの子は消費しません。さすがはアリシア、スライム型がいいって言ったのは俺なのに、ここまでいろいろなことを考えるなんて、やっぱり優秀なんだよな。さすがはメリアに、仕事に関してはダントツでアリシアがナンバーワン、って言わせてるだけのことはある。将来性もあります。今はこれだけですが、この子の持つオーラをパト様の体内で生成してパト様に渡せるようにすれば疑似的に無限オーラが完成です。お前懲りてないな。他人への負担考えろよ。今えげつないほどの仕事量を言ってんぞ。まあ、飲むのはまたいろいろ実験してみてだな。何か不都合なことが起こるかもだし。お前、今の人からお腹の中に栄養分が入ったからじゃねえぞ。わかってるよ。でもってなの。許してー。アリシア、何でもできるお姉さんってタイプだと思ってたけど、自分のことになると不器用なタイプなんだな。それもアリシアの優しさから来るものなのかもしれないけどね。まあ、今日は一日アリシアと一緒に過ごすって決めてるし、ゆっくり過ごそう。ご視聴ありがとうございました。動画は楽しんでくれましたか？くれましたか？気に入ってくれた人はチャンネル登録してね。してくれたら嬉しいな。私はもうしてるわ。次も気になりますしね。過去の動画は再生リストで確認できますよ。しっかりまとまってるから見たい動画がすぐに見つかります。それはぜひ見ないとね。見てねー。次の動画までお別れですね。また次の動画で会いましょう。約束ですよ。それじゃあ次回もお楽しみにー。